はい、じゃあよろしくお願いします。2回目来店で、はい、はい、お名前は、ヨウムです。ヨウムさん、妖怪のように夢と書いてヨウムさんです。はい、よろしくお願いします。で、前回は僕負けてんの？そうですね。あ、じゃあ僕がリベンジだ。よし、今度こそ僕が勝って、ヨウムさんの名前を、はい、倒した人数に行きましょう。よし、ヨウムくんになります。1、2、3、4、5。よし、お願いします。最初はグー、じゃんけん、ほい、負けた。お願いします。これはチャージして終了です。はい、じゃあドロ。じゃあブラック V を置いてターンエンド。はい、ジャンタップしてドロ。ここはチャージして終了です。はい、じゃあ置きます。ドロでは、スパイナーをチャージして黒含めた2マナデスフェブラリー。あ、出た。ターンエンド、ジャンタップしてドロ、うん、強いですよね、これ。うん、道連れできるもんね。ですよね。うん。じゃあ、これチャージして終了です。お、何もしない。置きます。ドロ。まあまあまあ。じゃあ、スパイナーを置いて、何も出せないな。じゃあ、いいや。デスフェブラリー1枚ブレイク。はい。いきます。はい、ないです。ターンエンド。はい、アンタップしてドロ。じゃあ、チャージして。はい。で、4コスト。うん。あと、獅子王の遺跡。はい。悩みます。で、まず1マナ稼ぎます。うん。で、マナーゾーンにレインボーカードが4枚で、あ、いるんだ、うん、2枚、はいよ、さらに加速します。じゃあ、楽しみです。はい、じゃあ置きます。じゃあ、ドロー。はい、じゃあ、しょうがない。ブラックアウトを置いて、赤、黒、4マナ、はい、ブラック V だ。はい、じゃあ、行きます。アタックするときに手札を1枚捨てなさいと言いながらデッドゾーン。おぉ、じゃあ、さ、はいよ、上から3つ。はい、お、どんどん差はない。出た。2枚もなくって、クリーチャーを回収します、うん、はいよ。タップか、タップしながら回収します。ここはどうするかな。うーん、1、2、3、4、5、6、7、8、9か、うん、9だと、じゃあこいつでいっかな。あー、どうしようかな。こいつでいっか、移します。はいよ、それを回収した。回収して、うん、こいついっかのクリーチャーを手札で食べます。はい、こういう手札で。これ帰ってくるの？はい、やだな。はい、お帰り。じゃあこれでターンエンドです。はい、じゃあ、はい、アンタップしてどうします。もうマナ結構溜まったんじゃない？結構よくないな。溜まってるんですが、まだまだ届かない。ドゾーンがきついです。よし、きついです。よしよしよし、その調子だ。じゃあちょっと回収なんですけど、チャージして、うん、これはどうしようかな。4マナ。はい、もう一度獅子王の遺跡。うん、獅子王の遺跡。はい、じゃあ、はい、3枚稼ぎます。1、2、3枚。そうだね、うん、はい、ここはタップ入れ使えるのは5マナで、うん、これポチで、じゃあフェベレスカル。はい、マナから最初の人を回収します。はい、じゃあ最終です。はい、じゃあ置きます。マナから再造ミストを回収する。これブロッカーじゃない？じゃないですね。なんでもない。はい、なのでベルセルデスカル。じゃあ行こう。はい、どんでもなんでもない、気にしない。じゃあ気にしないで行こう。はい、気にしないで行くにしてもだ、どうしようかな。でもいいや、行こう、どんどん。はい、置いちゃいます。はい、で4マナ、もう1枚ブラック V。 はい、じゃあスピードアタッカーのブラック V でアタックするとき手札を1枚捨ててください。じゃあまたフェアリーシャワーします。はい、でこれでアタックだ。これは行きましょうか。はい、そうか、サイズを見せとかいいのか。オラクルジェル。オラクルジェル、何それ。アンタップしてクリーチャー1体破壊します。破壊された。でタップしてってやるんですけど、まあ、うん、タップしてんで。はい、じゃあこれでターンエンドです。はい、じゃあ破壊されてしまった。よし、でドロ。じゃあオラクルジェルチャージでいいかな、うん、チャージしてどうしようかな。もう準備万端。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10マナで、うん、バラムクイック出た、出します。出た、主役。そうですね、うん、でマナ進化なんで、はい、マナからデーモンコマンドを進化元にしてます、うんうんうん、一応進化でも大事なんで、はい、うん、出た時、デーモンコマンド以外のクリーチャー全て破壊で。はい、これデーモンコマンドじゃない。はい、やられました。で、じゃあまあしおりです、どうぞ。はい、これデーモンコマンド以外出せないとかそういうことある？コストを支払わずにクリーチャーを出した場合、うん、出す代わりにマナに行きます。コストを払わずに出す、呪文の効果で出すのもダメなんだもんね。そうですね。ブラックアウトでもマナに行っちゃいますよ。ブラックアウトもマナに行っちゃうんだ。はい、わかりました。はい、
どうしますか。どうしますか。まあいいや、どうもしない。ドロー。はい。ダメだよな、ダメだもんな。じゃあ、はい、手札を捨てさせる小泉さん。まあいいや、2マナー。はい。バクマルくん、はい、出てバトルできるけどしない。しない。3マナヘルミッション、はい、出ただけ、はい、ターンエンド。ヘルミッションは道連れをするから。なるほど。うん、どうして。あー、なるほど。そうきたか。7マナだ。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11、 はい、11マナあるんで、うん、これチャージして、うん、1,2,3,4,5 マナで、はい、どんどんシャワーなる。はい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 。2枚タップしてマナ受けて、うん、1体回収して、はい、じゃあこれ手札で。これ手札、はい、じゃあ道連れしていい。はい、どうぞ。じゃあお前だ、お前だ、はい、やっつけだ、よし、はい、じゃあ飲みます。はい。で7コストで、うん、ダークマスターズ。はい、じゃあ手札見せてください。はい、手札。じゃあ両方墓地で。ああ、やだー。でも墓地から唱えられるもん。いいもん。じゃあ終了です。どうぞ。終了、置きます。はい。じゃあ墓地から唱えられるんで、今これこいつがいなくなったからいいよね。はい、大丈夫です。よし、ドロー。じゃあ5マナ払って墓地からこの絶望と反魂となんとかの決断を打ちます。パーフェクトダークネス。はい。これによって、2つ効果使えますよ。はい、強いな。4コスト以下の闇のクリーチャーを墓地から出すと。墓地から出す。だから2人帰ってくる。はい。スピードアタッカーを2人帰ってくる。うわ、強っ。な？はい。そんで、ブロッカーはいない。いないです。手札がいっぱいある。手札2枚です。じゃあまず、手札1枚捨てなさいって言いながら、はい、ダイレクトアタック。じゃあ捨て札捨てて、じゃあサイドミソで。そうだよね。うん。じゃあ、お願いします。そんで、じゃあカットいい。それ大事だね、これね、はい、うん。お願いします。はい。ここで何が。何かが出ないとやばい。あれかな。はい、お願いします。はい。じゃあ、これでお願いします。はい。ダーシールド追加して、そこブレイク。そこにアタックだ。スッ。ヘルベレスカル。はい。やば、意味ない。なんもない、出ただけ。じゃあ、第一と悪魔の神器を返します。はい。はい、じゃあ。ここは終了です。これ手札ね。はい。じゃあその手札を捨てなさいと言いながらダイレクトアタックだ。出てまいりました。やった、ありがとうございます。やってやってやった。よし、はい、じゃあ勝てたよ。はい。なんか他の人出たからどうしようかと思ったけど。じゃあヨウム君には初めて勝ったんだよ俺。2回ん2回やってる。1回やって、うん、リベンジマッチでも。あ、そうか、1回勝ってるんだ。じゃあ勝けないんだな、残念だね、はい、まあでもいいやいいや。はい、じゃあヨウム君ありがとうございました。ありがとうございます。ブックアイランドジュニアイルマ店は埼玉県入間市にあるカードショップです。ブックアイランドでは YouTuber を全面的に応援しております。店内での撮影はもちろん OK、 Wi-Fi も開放しております。充電も可能です。 YouTube に動画を出してみたい方、ぜひご来店お願いします。スタートをぜひ応援させてください。